続いて替え歌。はい、というわけで今週の課題曲はこちらでございます。これか。難しいね。ちょっとミーシャさんぐらいちょっと歌唱力あったらなと思うけどな。いや、まあまあ、そこまではないので、うん、ちょっとこれはご容赦願いたいですけども。大丈夫、誰も責めません。はい。僭越ながらちょっと出して、はい、お願いいたします。大丈夫です。ラジオネーム無条件チロチロ。上司プロゴルファー、あなたが思うよりやりまん。あ、そうだった。小賀美穂さんのこと言ってんのかな。いや、ピンポイントは。今特定しちゃうとその、名前は、今日名前多いっすわ。今日名前ちょっと、ねえ、ねえ、こんな時代ですし。ラジオの希望の船。ペニスとペニスをクロスし、ドラキュラを倒す。いいですね。シーンが難しい。おうおう、ペニスとペニスを。内容に触れてください。内容の方が様子おかしいですから。歌唱はまあ。そこじゃないです。語呂合わせはいいんですよ。ラジオネーム日本語ラップ。大林素子の踏んだうどんすげーうめーな。まあうまいでしょうよ。うまいかな。大林素子も新潟出身かな。できる。いや全部そのオランダオランダ説。オランダ説やめてください。新潟オランダ説。米がうめえからみんな飯食って。どんどん伸びて。背が伸びるんだろうな。横に広がりますから。そう。はい、縦はないです。ラジオネーム暴走三輪車。はい、天下を凍らせて、チンコに入れたら、チンコ凍る。意味が絶対ない。あ、でも画期的ですね、ちょっと。うまい。天下凍らせ、チンコ入れたら、チンコは凍るんだ。硬いわな、でもな。そうっすよね。ちょうどいいのがなんかありそうですけど。なあ、うん、夏に向けての。今、マイナス、二度ぐらいのビールとかあるよな。ああ、ありますね。氷点下。はい。あれがいいのかな。マイナスつってますから。もうこうだよね。ラジオの希望の船。えなりのポコチン、すがこが思うより硬い。そうだな、子供だと思ってるからな。そういうこと。吉田すがこさん、びっくりするんじゃない。バーンってメガネ割られて。どの位置から勝ったえなりのチンコ勝った自慢のメガネが。メガネ割れたらな。どんな本書くんだろうな、それで。ヒットブレイク。いや、ちょっと間違えてた歌詞。え？よえびしーん、よえびしーん、なんだ。えなりのポコチンって言ってた俺。えなりのポコチン、すがこ、違うな。えなりの何本目なんですかこれ。ポコチン、すがこが思うより硬いだ。とてですよ。できたとてですよ。そこですか。今後はないですから、この。ストイックなんだよな、リュウさん。そこだわる。こういうとこね。三ペ。ブスだし、デブだし、髪型、ベリーショートだし、ブスは伸ばせ。岩城信子じゃないよ。特定。ラジオネームビスマルク。お腹が空いたら、チンコをお湯でさっと茹でる。これは続きが気になる。縮むのかな、膨らむの、膨らむ。面白いだからね。だからな、昔な。うん、豪華珍品料理みたいなやつ。クラマンさんが虎のチンコ食ったりとか。ああ、そういう意味ではある、本当にあるかもな。そうかそうかそうかもしれない。出るんだよね、なんか、インスタントで。3000年代にできてほしいな。トムヤムクに続き。おいでさっと、おいでさっと出るチンコな。美味しいの。
ロビンチンコ。小腹が空いたら。そう、小腹が空いたら虎のチンコ。虎が増えればな。まあ、虎側の話もあります。今もう虎絶滅危惧種だからな、ね、もうな。もっと手軽な。いっぱい増えたいな、虎が。なぜかってチンコ湯がしたいから。もう、いっぱいチンコ食えるからな。ラジオネーム、無条件チロチロ。煮卵、うん、チャーシュー、トッピング全部乗せて残すよー。諦めちゃった。残すよー。どこ調子よかったのにな、人気まで。自信持ってたのね。ラジオネームアンジェラ。LINE の ID を来てくる50のババア。まあ、あるでしょうけど。ね、たまにちょっとでもそういうのがドキッとするね、はい、なんか年相応みたいなのもあるけどさ、はい、まあちょっと無理してるぐらいなのもいいかなと思うけどさ、うん、年相応な方がいいなって思ったりするね、たまにな、うん、なんかあのヒルナンデスの、はい、あの本番中とかにさ、久本さんとかがさ、若い川北麻友子ちゃんとか、はいはい、LINE の話まさにこれしてたし。ああ、なるほど。久本さん50超えてんのに元気だなと思っちゃうとさ、うん、ちょっと俺笑っちゃうんだよな。いや、LINE って何って言っといてほしいっていうか。いや、そっか。ああ、なるほど。ね。でもやっぱ若い方なんじゃないですか。だけどなんかマイク・マキさんみたいな人だと、あもう70近いだろうけど、LINE やっててよって言うとさ、わっけえな、あの人と思うんだけどさ。あ微妙なんだよな、あれな、なんか。その、岩木浩一さんがなんかやってんのはいいんだけど、はいはい、そうね、誰が嫌かな。ぐっちゆうぞうさんがさ、はい、やっぱ LINE のスタンプって言ってたら、ちょっと、ん？ちょっと嫌だな、みたいな。でもやっぱ、なんか、なんか女絡みか、みたいな。ある、やってるんだけど、ね。やってそうですよね。その辺なんか微妙なとこあるんだ。それやっぱり客観的に自分見て似合うか似合わないか、やっぱり。見極めないと。津川雅彦さんぐらいなんかちょっと嬉しくないですか？あれもやらしいからな、あれはもうただの妖怪いやらしい白髪ひげじじいだから。学術名がものすごい長い。日本語。いや、怒られ言ってるじゃないですか、絶対。俺じゃねえし。言ってんの俺じゃねえし。もう一人いいのかな、高井さんだし。もう、無法地帯だよ、ここも。事件に巻き込まれる場に来る。やばいやばいと聞いてたけど、この現場。だからアシスタント1ヶ月で交代できる。そういうことなんですね。もう犯罪の温床みたいな。責任は全部俺が背負ってるんでしょうね。ありがとうございます。ラジオネーム三平。ババアの焼き飯。ご飯がべちゃべちゃでうまい。うまっかねえよ。こっちが好きな人珍しい。うまくねえよ。お前軽くそれちゃね。パラパラにしろっつってんのによ。べっちゃべちゃだ。家庭では無理です。